アルバイトチャンネルの大川です。アルバイトチャンネルの清水です。今回のテーマはおすすめ早朝バイト4000になります。イエーイ。日中は学校が忙しく、夜はサークルなどでバイトをする時間に困っている方はいらっしゃいませんか？今回の動画ではそんな方必見の早朝にできるおすすめバイトを紹介していきます。ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルではアルバイトに特化した情報を発信しています。お見逃しがないように今のうちにチャンネル登録と概要欄にある公式 LINE の登録をよろしくお願いします。まず最初にご紹介するバイトはゴミ収集業者です。私たちの生活で必要不可欠な仕事の一つですね。主な業務内容は、収集車に乗り地域内の指定されたゴミ集積所で可燃ゴミや資源ゴミを回収して処分場まで運搬する仕事です。収集する際、されたゴミがきちんと分別されているか確認も行います。時給は1500円ほどからが一般的です。ドライバーもできると時給がアップされるみたいです。勤務時間は7時から15時までの募集が多いようです。また定着率が高い業種で、離職率が極めて低いのも特徴の一つです。そして作業事務所にはシャワーや大浴場が完備されているケースが多く、用ごとに体をきれいにしてから入ることができます。以上のメリットがあることからおすすめバイトも言えるでしょう。早朝に時間のある方はぜひチェックしてみてください。昔はきついイメージがありましたけど、シャワー完備などむしろ普通のバイトよりホワイトな感じがしますね。昔はやっぱ 3K っていうきつい、臭い、汚いって言われてたけど、今はやっぱりそういった形で働きやすい環境が整っているから、これは本当におすすめだと思います。あ、そうなんですね。次にご紹介するバイトは駅中売店です。駅の中に入っている売店やお弁当屋さんなどですね、大きい駅には必ずと言っていいほどあります。業務内容は駅中に設置されている売店でドリンク、新聞、雑誌、軽食やお菓子などの販売を行っています。新幹線が停車するような大きな駅では土産店や駅弁屋の募集もあります。コンビニとは違い、より少ない人数で店舗を回す必要があるので、スピードが求められます。しかし、公共料金の支払いなど、業務がないのはメリットと言えるでしょう。平均時給は1000円ほどになり、普通のバイトと同じ程度です。何かあっても、駅員さんがいるから安心で、年齢的に若いバイトが多いようなので、馴染めばかなり楽しく働くことができそうです。ちなみに、忙しい駅ではかなり多忙になるそうなので、事前に下見などを行った方がいいでしょう。興味がある方はぜひやってみてはいかがでしょうか。コンビニやスーパーなどのバイト経験がある方は挑戦してもいいかもしれませんね。結構新幹線まであと1分しかないから、本当急いで急いで、あ、もういいやって言っちゃう人がいるから、本当レジ打ちとかが早い人だったら結構成り立つかもしれない。確かにそうですね。次にご紹介するバイトはホテルスタッフです。業務内容は早朝にチェックアウトするお客様の対応や朝食の準備、清掃になります。24時間いつでも営業しているホテルでは、早朝、日中、夜勤というようにシフトが分かっています。その中でも早朝のスタッフが不足していることが多く、アナログの場所と言えるでしょう。早朝勤務は5時から9時が一般的で、時給は1400円前後の募集が多く見られます。ホテルということもあって研修期間がしっかり設けられているので、初心者でも働きやすい環境になっています。大学の講義が始まる前の隙間時間にぜひ挑戦してみてはいかがでしょうか。ホテルは就活にも役立ちそうですよね。やっぱそのビジネスマナーというか、挨拶の仕方だったりとかできるから、はい、就活の時にもやっぱりとても手がいいと思う。確かに学生には本当におすすめなアルバイト。そうですね。最後にご紹介するバイトはホームスーパーになります。高齢化社会には欠かすことができない仕事になります。皆さんもご存知ですよね。具体的な業務内容としては、食事やトイレのサポート、歯磨きのお手伝いなどがメインになっています。平均時給は1000円から1300円ほどが多いそうです。また朝6時から10時、7時から11時など時間帯でスタッフを募集していることが多く、この時間帯は早朝や早番の手当がつくところもあるようです。現場のスタッフはお年寄りの介護をするという職業からとっても穏やかで優しい人が多いようです。体力的にきつい場面もありますが、やりがいのある仕事になります。需要はありますが、人手が足りないのが現状で、いろんな会社が高待遇で募集をしています。興味がある方はぜひ挑戦してみてください。介護士さんの人手が不足しているとよくニュースで言っておきますよね。
少子高齢化社会となるから、やっぱり人が少ないと、やっぱやってる人の話を聞くと、一番やりがいがあるのは、レクリエーションを考えるとか、じゃんけん大会だったりとか、みんなでゲームをすることが本当にやりがいで、やってるかもしれない。はい、ということで今回はおすすめ早朝バイト4選紹介させていただきました。朝バイトしたいなとか興味があるなっていう方はぜひチェックしてみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。またねー。